書籍の文庫、新書シリーズと同じビジネスモデル。例えば書籍の〇〇文庫とか〇〇新書というのがまさにそれです。あれに入っている本は単独で販売されたらもっと売れないはずです。しかしこれを〇〇文庫、新書として統一のデザインにし、書店の一角をドカンと占領することでお客さんの目を引くことができるんですね。そうして目を引いた上で興味のあるタイトルを見てもらえば、普通に単独で販売するよりも売れるチャンスが多くなるのです。これなどはまさに先に私が書いたアイデアと全く同じでしょう。私のアイディアではランキングを占領するものでしたが、文庫や新書は本棚を占領しているわけです。要は何でもいいのでみんなで組んで占領するのが基本なんですね。別にこれをやらないといけないわけではないですが、占領は自分たちの知名度やブランドを高める上で大きな方法の一つなのです。もちろん JV が絶対必要なわけではない。ここまでは JV のメリットを力説してきましたが、もちろん JV が絶対必要なわけではありません。性格的に一匹狼の方が楽しい、やりやすいという方もいるでしょうし、それでも成功するだけの実力があればややこしいことがない分、むしろそちらの方がいいということもあるでしょう。この話ついでに JV にはどんなデメリットがあるかも書いておきましょう。JV のデメリットは、これは例えば売上の配分で揉めるということです。もちろん事前の契約は当然しっかりするのですが、例えば2人で合同の塾がスタートした後、 A さんのサポートはいいけど B さんのサポートはいまいちという評判が塾の中で広がったとします。そうしたら A さんがそれを聞いて、俺の方が貢献しているから売り上げを多めにくれと言うかもしれません。あくまでそういう可能性もあるということですが、このようなことを言い出しそうな人と組んだら、いざスタートした後こういうこともあるでしょう。なので先にも書いた通り、人間的にリスペクトできる人と組むということが大事なのです。そういう人と組んでいれば後でこのような要求をされることは少ないです。JV で組んだ後に揉めるというのは相手が悪いこともありますが、それを見抜けなかった自分の問題でもあるということを意識しておきましょう。次に続きます。